さあやってまいりましょう。つむつむ手持ちのものをすべて紹介するまで終わりませんということで、続いてはですねオーロラ姫でございますね。眠れる森の美女ということでフィリップ王子はね出てきましたね。男の子のつむを使ってのミッションやってるんですけど、まあまあそこは一旦無視してですねやっていくようにしていきます。まあ、眠れる森の美女 のフィリップ王子に関しては、あのグラフィックめちゃくちゃかっこよかったですよね。こう、ドラゴンを剣で突き刺す。で、その突き刺した勢いで、ツムを一気に破壊するっていう感じのやつでしたが、オーロラ姫はどうなんですかね。あ、チューした、チューしたよ、なるほどね。フィリップ王子の方では出さないで、こっちで宙の演出っていうことだったんですね。なるほどな。持ってるはずのツムなのにスキルの中身を知らないってどういうことなんだってツッコミ、確かに的確かもしれない。でも結局やっぱりね、いろんなツムを出したとて、お気に入りのツムを使うことになる。もうラブラブなんだから、いいですね。いいですね。はい、高得点、高得点で消えるっていうのはそのこのオーロラ姫と繋いだ時に高得点で消えるんですかね。それとも例えばボムとかで消した時に一気に消えるパターンのやつなんですか。どういうあれなんですかね。まあいいや、使っちゃおう。チュッ、ああやっぱね、なると思ったぜ。でいいよ、いいよ、テラテラテテーテテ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 、はい、チュ、はい、高得点っていう、その高得点がね、いまいちどこまでの高得点なのかっていうのが測りにくいですね。あー、ちょっともし次溜まったとしても、あのラストボーナーその感じですね、はい、いやー違う、そっちじゃないんだよ、そっちじゃないやつ、あのなんかアンドロイドみたいなやつを、あー、まあいいや、結果消さなくてよかったですね。16個。はい。まあ、オーロラ姫はですね、まあ、チュッチュイチャイチャをした結果、そのチュッチュイチャイチャの効果が、一つのツムを潰して、そして、フィリップ王子に変えるという、そんなツムでございました。ということで、次回、では。